おはいえなし、突然ですが皆さんの中で名調を始めたばっかなんだけど右も左もわからん、あるいはもう一つ前の段階、つまり最近周りが名調うっせえな、でも広告で流れてくる子はタイプなんだよなという方いらっしゃいませんか？わかります。なぜならそれは2ヶ月前の私だから。というか私の場合はもっと終わってて、据え置き芸こそ最強、ガチャ芸は悪とか、中華芸どうせパクリでしょというあまりにも強すぎる思想に染まり尽くしていました。そんないぶかしげな気持ちを抱きつつも、たまたま見かけたキャラがあまりにもドスケベでタイプすぎたので、重い腰を上げてプレイしてみた結果、気がついたら1ヶ月間一心不乱に名調の初心者向け動画を量産するモンスターと化したのでした。お前がハマったのはよく分かったけど、なんで初心者向け動画作ってんの？しかも始めて2ヶ月程度のお前が。なぜかというと、世にはびこる名調の情報、あまりにも分かってる人向けだと思ったからです。例えばこの名調ウィキ、めっちゃくちゃ情報が充実していて、ちょっと名調にこなれてきた今の私が見るとウルトラスーパー有益で超助かってるんですが、あくまでウィキであり辞書的に使うものなので、初心者が見ると情報の洪水にやられそうなイメージ。新しい職場で OJT の先輩から急に辞書渡されたらビビりますよね。いや、それより前にまずはこれを押さえとけ的なオリエンテーションねえのかよと思うはず。それと同じです。また名調界隈の動画投稿も盛んですが、その熱量については敬意を表しつつも、名調をおすすめする動画が案件だったりしてフラットな評価なのか見極めかねる。最新キャラの評価に関する動画が多くて初心者向けの動画が少ない。その初心者向け動画も生地投稿者が博識すぎて情報量が多くお腹いっぱいになっちゃう。凸とかすり抜けとか専門用語を説明なしに使うのでガチャゲーすら初心者の私にはきつい。などなど個人的には飲み込むのに苦労した点多数。めっちゃいいゲームなのに入り口が少し弱い。じゃあ自分が作っちゃえというモチベーションのもと初心者動画作成マシーンになっていました。ただそこに注力した回もあって、名調気になってる人が名調始めてみるか判断する、名調始めた人がメインクエ走れるようになる、メインクエを終えた人が次やることの道筋を立てる、意識としては良いものができたと思っていますので、この動画ではそれら動画たちを束ねる形でサクッとご紹介します。これら意識によって少しでも多くの人が名調を認知し、名調を通じて良いゲーム体験をし、そして今後6ヶ月おきにリリースされる新パッチを私と一緒に楽しめるようになることを願っています。それでは早速本編どうぞ。家なしララチャンネル。名調初心者向け動画としてはこの動画投稿時点で7本の動画を公開しています。それぞれのターゲットはこんな感じ。名調気になってるんだけどの人向けに3本、インストールはしたよの人向けに1本、そろそろメインクエ終わりそうの人向けに3本です。先に言っちゃうとそれぞれ一番上にあるやつが特におすすめ。7本も見てられんわという方はこの3本だけでもどうぞ。7本とも全て概要欄にリンク貼ってますので、気になったらこの動画全部見ずにそっち見に行っちゃってください。まずは名調気になってるんだけど向けの3本から。1本目、シンプルですが名調の感想動画です。ただ名調単品について触れるだけではなく、そもそもなぜ私はガチャゲー嫌いなのか、ガチャゲー嫌いなのになぜ手を出したのか、手を出すにしてもなんで名調なのか、だって普通ホヨバゲーじゃない？この辺りからお話ししています。ここでご紹介している私の気持ちとシンクロできるか見極めてプレイ有無を検討いただけると良いかなと思います。個人的には冒頭私がお話ししたようにガチャゲー、中国ゲーに抵抗感がある方には特に見ていただきたいですね。この動画の話を1個だけ言っちゃうと、私は名調の課金圧の低さに感心したんですが、一方で課金圧が低いと課金しなくても楽しめるは別だよな、実際無課金でもちゃんと楽しめんのという疑問も出てくるかなと思ったので、無課金でも楽しめるかという点にクローズアップして別途動画を公開しています。これが2本目の動画です。まあこんな動画作ってるぐらいなので、そのアンサーとしては無課金でも楽しめますなんですが、その具体的な根拠を説明していますので、確かにそれなら無課金でも楽しめそうだねというイメージ、納得感を得る助けになればいいなと思っています。それともう一つ、これは7本の中で唯一案件なんですが、バージョン 2.4 の新キャラカルテジアの紹介をさせてもらっています。ただ既存のプレイヤー向けにカルテジアは貫突必須かとか、シャコンヌ込みの起動パーティーで DPS ペケペケパーセントアップとか、そういうトーンではなく、あくまで名調を知らないプレイヤー向けに作成しています。キャラグラについては名調のめちゃくちゃ強いところだと思ってるんですが、その強みがよくわかるかと思いますので、興味が湧きましたらぜひご視聴ください。名調気になってるんだけどの方向けの3本については以上です。余談ですが3本に共通しているのはゴリ押しはしたくないという思いです。私は今や完全に名調開発元であるクロゲームス様の犬で名調の虜にはなっていますが、ただ名調が合わないであろう人にまでゴリ押しするつもりはありません。なので各動画で何かを押すにしてもなぜそこを押すのか、その根拠を逐一説明しているつもりです。なのでぜひそこを聞いていただき、これなら楽しめそうかなという手触り感を得てから始めていただければと思います。まあそんな耳障りのいいこと言いましたが、一方でどうせ基本無料だし合わなかったらアンインストールすりゃいいだけで軽率に手出してみてっていうのも本音ですけどね。
さてこれら動画を受けインストールだけ済ませたよって方はこちらのスタートアップ動画を片手にとりあえずメインシナリオを突っ走ってみてください。名調の中でも丁寧なチュートリアルはあるんですが、とはいえ結局誰を育てればいいんだとか、スタミナは何に使ったらいいんだとか、急にメインクエ進められなくなったんだがとか、あと正直序盤のシナリオ微妙じゃねとか、微妙に引っかかりポイントがあるので、その細かいささくれを片っ端から取り除いたつもりです。とはいえ一方で自称ゲーム博士が音階吸収しろ、オルゴール集めとけ、モネコイン集めとけ、クマパンチしとけ、それと工場ガチャは初心者限定ガチャじゃなくて武器にだけ使え、レシピ買って食事どれ週3戦果副賞やれとゲーム始めたての人に詰め込むのは激内ムーブだということも分かっていますので、超絶必要最低限に絞り込んでいます。この14分2秒の動画を片手にまずはメインクエを突っ走り最新パッチまで追いつくことで名調の醍醐味やポテンシャルを感じ取っていただければと思います。メインクエを突っ走ってクリアし、あるいはクリアまでいかずともいい感じに進めている中で、名調やるやんけ、ちょっと普通にやってみるかと思ったら脱初心者に向けてこちらの3本。1本目はキャラの育成ガイドです。多分似たようなガチャゲーをプレイ済みの方ならこの動画はがっつり見ずとも大丈夫だと思いますが、ガチャゲー未経験の私としてはキャラの育成、武器の育成、スキルのレベルアップ、さらには凸というシステムがあって、それらのために必要な成長素材があって、素材を得るためにスタミナを消費してああやらこうやらっていう暗黙的な枠組みも全然知らなかったので、私はキャラ育成手段の全容理解にかなり苦労しました。同じ境遇の方が同じ目に遭わないよう丁寧に整理言語化しているつもりですので、ぜひご活用ください。そしてキャラ育成のうち名調独特のシステム、音階についてだけはちょっとボリュームが膨らんでしまったため別動画に切り出し解説しています。キャラや武器やスキルのレベルアップと比べると育成手段としてはなんかおまけ要素感がある音階ですが、実はキャラの強さにめちゃくちゃ直結する重要な要素です。その辺で拾った音階を適当に装備してるだけの人はネクストステップとしてぜひこの動画をご活用ください。そして最後、育成の全容もある程度つかめた方はこの動画で名調のコンテンツの全容もつかんでいただければと思います。この動画シリーズに準じて進めていると多分メインクエだけを突っ走っているので、名調のいろんなサイドコンテンツである連成任務だ、基地任務だ、同票任務だ、千の扉の奇想だ、東だ、廃墟だ、ホロタクティクスだ、関連コンテンツのこと全然つかめてないでしょうし、何やっときゃいいのか途方に暮れちゃうかと思いますが、実際に体験した内容を踏まえて必要順、効率がいい順におすすめコンテンツを紹介していきます。いろいろやれること多すぎてよくわかんねえって方のコンパスになれば幸いです。ゼロから始める名調ライフパーフェクトガイドのご紹介は以上です。後半はちょっとゲームの中身にも触れちゃいましたが、そもそも名調刺さりそうか見極めていただくのが大前提なので、まずこれらを元に品定めしていただきつつ、もし目にかなうようであればこの辺の動画たちを相棒にして脱初心者まで突っ走っていただければと思います。動画の本線としては以上で、ここからが宣伝で、お前はこれからどうすんのってとこなんですが、私は私でやっと最新コンテンツまで追いついたので、ここからはリアルタイムでリリースされるコンテンツを一ファンとして楽しみつつ、動画制作者としてさらに役立つコンテンツを作っていきたいなと思っています。具体的にはすでに1回ずつやったんですが、定期的に公式から公開される特別配信を忙しい方向けに要約したり、プロゲームス様から縁あって生成コードをいただいた際はそれを皆さんに配布したり、あとは知的好奇心をくすぐるちょっとした小ネタなども動画化していけたらいいなと思っています。あとは他にもちょろっと考えているんですが、それはまたおいおい。また動画投稿ほどがっつりではありませんが、私は配信活動も行っています。私はおっぱいが大きい甘さのお姉さんが出ると必ずガチャを引かなければいけない病気にかかっているので、その病気と向き合うガチャ配信やら高難易度プレイやら、さっき言った特別配信の同時視聴やら、こっちは役立つ要素は一切なく楽しむ全振りで活動していますので、ぜひこちらの配信もお越しください。宣伝以上で動画としても以上です。名調やろうぜ。家なしララは限られた時間で名調を最大限楽しむためのコンテンツを提供しています。今後作成する動画もお見逃しのないようチャンネル登録よろしくお願いいたします。動画化するまでもない小ネタやオタク語りは X で行っていますので、そちらのフォローもよろしくお願いします。また表では言いにくい裏話をメンバーシップで話していますので、そちらも何卒名調やろうぜー。おつ家なし。